シダは誰が好きなの？ノーネミラです。ちげえよ、ちげえ、ジョジョです、ジョジョの中だ。はい、どうも、水溜りボンドです、お願いしますね。毎日を頑張っていきましょう。はい、頑張ってやっていきましょう。もう入んなかったじゃん。ね、何をやるかというと、ドライアイスフルーツっていうのが流行ってまして、はいはいはい、ドライアイスを入れて、フルーツを入れると、うん、そのフルーツが炭酸になるらしいの。めっちゃ面白いよね、それね。そう、二酸化炭素がドライアイスから出て、わかるわかる、その水分を持ったフルーツに溶け込む。だからそのフルーツの中でこう二酸化炭素がこう酸酸みたいになって、かじった時にシュワってなるらしいんですよ。はい、で、僕野菜大嫌いなんですよ。え、僕ね、野菜の話、野菜僕大嫌いなんですよ。カンタ、本当に野菜ダメなの？いや、もう邪魔すごいな。野菜が嫌いなんですけど、僕トマトが大嫌いで、キュウリも何回も切ってない嫌いなんですよ。そう、で、あの、炭酸は二人とも好きでしょ。モンスター大好き、コーラ大好きだし。ことは、もし野菜が炭酸になったら、そういうことよね。俺好きなんじゃねえ。だからその、食感がさ、その、炭酸になることでちょっと楽しさ、そう、楽しさがね、行くんだよ。だってコーラってさ、炭酸抜けたらめっちゃまずいでしょ。いや、もうないない、ありえないね。そういうことよ。そういうことだと思うんだよね、だからかっこいい。こうやって入れてきます。もっと開いてほしかったな、うん、あのおばちゃん。これで入れて、で、これも冷凍庫ですよ。待て待て待て、これね、開けとかないと爆発するらしいんで。シシダだからとかないでしょ。え、こういうスタンドあるよね。2時間から3時間らしいんで、うん、今から待って、うん、後で食べてみようと思います。そうだね。はいはいはい、ということでね、はい、見てください。もう中がすげえ冷てえから、周りのその水蒸気みたいなやつが固まって凍っちゃってるんですよ。はいはいはい。炭酸っぽくなってるかどうかちょっと言ってもらっていい？いい、行くよ。じゃあドライアイスにと一緒にちょっと寝かしたキュウリ、はい、行きましょうか。マジ？どっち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 、怖い怖い怖い。微炭酸。あ、ほんとすごい、面白い。え、面白い。え、ちょっと、あ、もう、え、俺キュウリ嫌いなんだよ、うん、どっち？俺、大丈夫かな？うん、大丈夫じゃないよ。え、興味あるのに嫌いな食べ物やって言っちゃった。すげえ、すげえわ。ほっ、どっちどっちどっち、炭酸のやつ。炭酸あるけど、うん、おぉ、なってる、なってる、うん、いや、こっちがなってるよ。はい、はい。でもね、美味しいはず、炭酸好きだから。うん、ほっ、うん、ピリピリする感じな。炭酸飲んだ後みたいな、うん、そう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 。トマト思ったより好きかも。トマト、まあでっかいトマトはちょっと生臭いというか、そうなのか、から苦手な人多いけど、生は無理やだけど、プチトマトは別に全然大丈夫だよ。デザートみたいな感じで、だからね、なよりデザートっぽくなるね。そうだね、ドライアイスにつけとくことで、うん、他にも大根、うんうんうん、ができそうだったかな。大根できそうだね。なんか水分量みたいなの調べたら、うんうんうん、あ、すぎて、あ、すげえわ。あ、すげえな、うん、ああ、あ、あ、アイスもちゃうで、ちょっとなんか後だったら、うん、いや、普通のキュウリより美味しいかもしれない、うん、まあ、だから味覚がね、あ、そう、騙されるというか、だから冷たいし、そうそうそう、刺激があるから、違うものに見える。そう、はい、以上、今日の水溜りボンドは、野菜のを、ドライアイスと一緒にタッパーに詰めておくと、うん、炭酸野菜に、炭酸野菜になるっていうのをやってます。はい、以上、今日の水溜りボンドでした。はい、ぜひチャンネル登録してください。はい、また明日、ありがとうございます。